雨音は静寂を支配する。ある日、夜、私の部屋では激しい雨音が聞こえた。何度も確かめたが、窓は閉まっていた。その音がどこから来るのかを突き止めようと、私は天井を見上げた。そこには普段見慣れた白い天井が広がっていたが、一部だけが不気味な光を帯びているように見えた。雨音が激しくなるにつれて、その部分から異様な反響音が聞こえてきた。まるで誰かがその場所で叩いているかのようにリズミカルに響く音は、私を不安にさせた。その音色は不気味で、まるで招かれざる者が部屋の中に取り憑いているかのようだった。おかんが私を襲い、私は部屋を離れようとしたが、足が動かない。天井から聞こえる音がますます大きくなり、私の耳を支配していく。その音は不可思議な魅力を持ち、私を引き寄せるようだった。私はそのまま立ち尽くし、その不気味な音色に身を任せた。